先輩、見るぞ。ちょっと会社の…目障り。いらっしゃいませ。翔太郎はいるか。お客さん、知り合いかい？そうかい。で、注文はしないのかい？そうだな。一つゲームをしよう。うちで一番高いものを当ててみな。わかりやすい質問だな。もう、わかりやすい質問だったか。そうだよな。気に入ったぜ。教えてやるよ。翔太郎ならもういないよ。3ヶ月くらい前からスターダストって店だ。この町一のホストになるんだと。翔太って名前でいるはずですよ。いらっしゃいませ。ほう。さあ、